本日のテーマはワクチン接種を慌ててするな。今塩野義をはじめとする不活性化ワクチンや弱毒性などヨーヨーなワクチンが開発されている。感染リスクがあるが、これらのワクチンについてある程度出揃うまで我慢した方がより効果的、より副作用が少ないワクチンに出会う確率は高くなる。焦って打つと良くない結果になることもあるかもしれないというテーマでお送りさせていただきたいと思います。全部見てほしいですが、今回の、動画の見どころは、国産ワクチンの開発をしている塩野義、三共、宝バイオなどの5カ所の開発状況についてはぜひ見てほしいところでございます。今回の動画、時間からすると長くなってしまいますが、コロナという命がかかるテーマなのでご了承いただければと思います。内容はですね、このようになります。内容は1番注意事項、2番遺伝子型に注目する3種の遺伝子型ワクチン1総論2ウイルスベクターワクチン3 DNA ワクチン4 RNA ワクチン次世代型のワクチンの問題点。3一般的な4種のワクチンとは1一般的な4種のワクチンとは2不活性化ワクチン3組み換えタンパク質ワクチン4弱毒化ワクチン5ウイルス溶粒子ワクチン。4番新型コロナワクチンの開発企業について、1新型コロナワクチンの種類と開発企業2国産ワクチンの開発進捗度。5番、国産ワクチンの開発についての記事5番結論ということでやらさせていただきます。まず1番注意事項としてやらさせていただきたいと思います。私はワクチンは危険だとか煽るためにこの動画を作ったわけではございません。ワクチンの種類の理解、そしてヨーヨーなワクチンの開発をされていることから焦るなということを言いたいだけでございます。ワクチンは私は素人に近い人間なので多少不正確なところもありますが、そちらについては他のお医者様が書かれたものを読んだりしていただきまして、私の情報は補助的に使っていただければ幸いです。無論私自身これらの動画については私なりに誠心誠意正確な動画を作成しました。ぜひ見ていただければと思います。引用はビジネスインサイダー、7種類あると知ってました。新型コロナワクチンで今知っておきたいこと、島田さんという方でサイエンスライター、高島康さん、康の勉強会87回、懇親会資料ということですね。この中ですね、高島康先生の康の勉強会87回懇親会資料、高島康先生からメールをいただきまして著作権の許可をいただいております。こちらですね。ということで高島先生ありがとうございます。いつも講座セミナーを開きまして、聞きまして感銘を受けております。許可をいただきまして誠にありがとうございます。2番遺伝子に着目する3種類の次世代型ワクチン。1結論。新型コロナウイルスに対するワクチン開発の中で遺伝子を利用した手法だ。人工的に合成した新型コロナウイルス遺伝子を人体に直接注射すれば、人の体内で新型コロナウイルスが持っているタンパク質を作ることができる。使えたタンパク質が免疫システムに記憶されることで、免疫を獲得できるというわけだ。この手法は遺伝子工学が発達したことで開発が進められている新しいアプローチで遺伝子ワクチンや新世代型ワクチンと呼ばれている。新型コロナウイルスの全遺伝子は流行初期の1月の段階ですでに判明しており、遺伝子を担う DNA や RNA という物質は研究者にとって合成や複製が容易だ。そのため
開発速度が早く安価に製造できるというメリットがある。一方でこれまでの感染症の治験で成功した前例がなく、そもそも本当に人で免疫が獲得できるのか効果が不明度なところもある。遺伝子ワクチンは 現時点で次の3種類に分けられている。この中でこの点がちょっと注目されるところだと思います。これまでの感染症の治験で成功した事例がなく、そもそも本当に人で免疫が獲得できるのか効果が不透明なところもある。ここから私の感想だが、この延長線上で治験の成功例がないと、治験時間の短さから副作用が生じる可能性はあるのではないかと私は思う。ウイルスベクターワクチン。ウイルスベクターワクチンは無害なウイルス。新型コロナウイルスを運びやベクターを利用する方法。ウイルスとともに体内に運ばれた遺伝子からコロナワクチンウイルスのタンパク質が作られ、免疫が獲得されることになる。実際のウイルス感染に近い状態を再現するので、効果は高いと期待される。しかし、運び屋であるウイルス自体が免疫によって排除される懸念がある。ということで、これが図ですね。まあ、基本ですね。まあ、結局これ、無害な形で入るんだけど、結局はどうなのさっていうところがあるわけですよね。はい。これも私の感想なのだが、感染に近い状態を作るのは逆に大変なのではないか、大変に危険なのではないかという推察ができる。ワクチンで感染という可能性はあるのではないか。DNA ワクチン。DNA ワクチンは新型コロナウイルスの遺伝子を含む DNA を直接投与し、体内で新型コロナウイルスのタンパク質を作らせることで、免疫システムを活性化させる方法。DNA を合成すること自体比較的簡単なので、開発スピードやコスト面で非常に優れている反面、人の体内で適量なタンパク質を作れるか、体内に DNA が残存するか影響が不安視されている。個人的感想ですが、これでは体内に残留している可能性があるということでリスクは否めないと思います。RNA ワクチン。私たちの体内で DNA からタンパク質が作られるとき、一度 RNA という物質を仲介する DNA、RNA、タンパク質の順で作られる。そこで初めから新型コロナウイルスのタンパク質を作る過程で作られる RNA を投与することでDNA ワクチンと同じような効果が得られると考える。しかし RNA は非常に壊れやすく、ワクチンとして注入するとき、油などでコーティングする必要があるなど、技術開発が求められる。また保管時にマイナス80度で管理する必要があり、輸送を含めたインフラ整備の問題も残る。あくまでも感想なのだが、なんとなく不完全なワクチンに見えてしまうのは私だけではないだろう。次世代型のワクチンの問題点。遺伝子ワクチンや次世代型のワクチンはどの国でも比較的早めに開発が進んでいるものの、これまで紹介していた通り、効果や安全性に不明度な点があるのが懸念といえよう。開発スピードは上がっても効果や安全性の検証を慎重に行う必要があるだろう。3番。一般的な4種のワクチンとは、1、一般的な4種のワクチンとは、風疹ワクチンやインフルエンザワクチンなど、現代ですでに人に接種されているワクチンのタイプはすでに主に4種類、どれもワクチンそのものやウイルスの構造の一部、タンパク質を、体内に投与することで免疫システムに、ウイルスの特徴を覚えさせている。2、不活性化ワクチン。不活性化ワクチンは薬剤処理をして感染、発症する能力を失わせたウイルスを投与する方法。ウイルスに感染症がなくても
ウイルス自体を投与することで、感染システムにウイルスの構造を記憶させることができるのだ。弱毒型ワクチンに比べて副反応が少ないとされている一方で、免疫が維持される期間は比較的短く、期間を空けて複数回接種しなければならない場合もある。ウイルスそのものを使うため、弱毒型と同様、限られた指定施設でないと扱えない点が開発の課題と言えよう。2、組み換えタンパクワクチン。組み換えタンパクワクチンはウイルスの構造の一部、タンパク質を培養し、細胞や酵母を使って生産し、そのタンパク質を注入する方法。弱毒化不活性化ワクチンに比べてウイルスそのものに投与しない分、副反応が起こりにくい。課題は投与したとき免疫がうまく機能するか、タンパク質をうまく見つけることができるかという点と、ワクチンの効果を高めるアジュバントという、成分が必要となる点だ。投与する、タンパク質の種類によっては免疫システムがうまく働かない場合も考えられる。弱毒化ワクチン。弱毒化ワクチンとは、いわゆる生ワクチンと呼ばれるもので、生きたウイルスそのものを使う方法だ。ウイルスをそのまま投与する以上、病気の症状が現れる可能性がある。そこで培養を繰り返して毒性の弱くなったウイルスがワクチンとして使用されている。ただし、いくら毒性の弱いものを選別したとしても副反応としての反応が出てしまう場合はある。弱毒化ワクチンは効果が持続しやすい傾向があり、中では生涯1回から2回接種するだけで十分な予防効果が期待できるものもある。新型コロナワクチンとしての開発をするときの課題は、ウイルスの培養技術の難しさにある。ウイルスを培養する手法が十分に高度に確立されていなければ、弱毒したウイルスの選別は行えないからである。また、新型コロナウイルスは病原体の管理レベルのうち上から2番目に厳しいレベルの施設で行わなければならない。ウイルスを扱える施設が限られるため、どこでも開発ができるわけではない。加えて、新型コロナウイルスは無症状から重症度まで病状の幅が広く、弱毒しかウイルスの選別が難しいという見解だ。4、新型コロナワクチンの開発企業についてということで、こちらになりますね。弱毒化ワクチンは、まあ、コーダジェニック社、不活性化ワクチン、ケームバイオロジクス、これシノバックス、シノファームっていうのは、まあ、これ、よく聞きますね。これは、まあ、中国ですね。組み換えタンパク質ワクチン、塩野義、ワパックス、サノバ、ウイルス腺粒子ワクチン、これもイギリスの会社ということですね。ウイルスベクターワクチン、ID ファーマ、アストラゼネカが有名で、ヤンセンファーマ、ガマレア、微生物学研究所、これロシアですね。まあ、これはまあ有名になってきているか。RNA は DNA ワクチン、アンジュ社、サイダスガジラ社。RNA ワクチン、第一三共。ファイザー有名ですね、モデルナ。まあ、この辺は有名どころでありますよね。多くの人にとってワクチン開発はどれでもいいから早く成功してほしいというのが本音だろう。新型コロナウイルスに対して免疫システムはどう働いているのか、詳しいことはあまり分かっていません。そのため、複数のアプローチでワクチン開発を進め、どれかが実用化すればいいという戦略は正しいと思いますと、複数のタイプが並行して開発されるメリットを示す。まあ、これが一番メインかなと思いますね。国産ワクチンの開発進捗度、国産ワクチンのメリット。今回のメインイベント、国産ワクチンについて論じたい。なんといっても国産ワクチンのメリットは馴染みやすいことだ。治験担当者が、治験対象者が日本人であること、これが第一のメリットと言っても良いでしょうね。そして、日本の感染事情に合わせてやられているこのメリットもでかい。ということで、具体に書いてないんですが、具体的な会社名と、まあ、進捗状況をやらさせていただきます。
こちらになるんですが、まあ、大きくしてあります。まず、塩野義、ファーマー、いわゆる、こちらですね。ウイルスのタンパク質を DNA 組み換え技術で作成し、人に投与。動物を使った有効性評価を実施しております。最低で2020年代の臨床試験の開始。それで生産体制の見込みは2021年まで3000万人の生産を目標。ワクチン生産体制で223億円を補助してますということですね。第一三共、東大医科研、ウイルスメッセンジャー RNA を人に投与。人体の中でウイルスタンパクが合成される。動物を使った実験で新型コロナに対する抗体性の上昇を確認。2021年3月から国内臨床を、試験を開始、まあ補助してますよっていうことなんですが、まあ、その後あんまり聞いてないっていうことでね、実際実用化の認証とか。アンジェス、阪大タカラバイオ、ウイルスの DNA を人に投与。人体の中で DNA から mRNA を介してウイルスのタンパク質を合成させる。第1、第2検査を開始。タカラバイオがまた補助してますよって話ですね。バイオロジクス、東大研、感染研ですね。不活性化ワクチンを人に投与する従来型のワクチン、動物を用いた有効性を実験中、最短で2020年11月からの臨床試験を、開始ということですけれども、まあ、どうなってるやろと。SD ファーマー、コロナワクチンの、遺伝子情報を仙台ウイルスに乗せ、羽や注射で投与するワクチン。人体の中でウイルスタンパク質を合成させる。動物を使った有効性評価を検討中。2021年3月からまあ やりたいと言ってますね。なんといってもこの中で代表的なのは塩野義ワクチンということになりますね。塩野義ワクチンのですね、産経ビジネスアイの記事。塩野義製薬が開発中の新型コロナウイルスワクチンの生産供給できる人数は、先ほどまあ3000万人って言ってましたが、来年1月から年間最大6000万人分へ倍増することが26日分かった。これまで3000万人としておりました。社長が、産経新聞のインタビューで明らかにし、国産ワクチンを安定的に供給したいと述べた。塩野義ワクチンは、現在第1第2段階の臨床試験、治験を国内で行っている。ワクチンの効き目から供給量を拡大できる見通しになったという。さらに治験を進めて確認する。同社は国内でも1000例規模の治験を検討している。これを踏まえ、一定の条件を満たせば承認を受けられる。国の条件的承認制度が適用されば年内の実用化が可能としているが、並行して最終段階の大規模な治験を世界の流行地域で実施する。またここでは語ってないが、日経新聞、武田薬品、米社、ワクチン治験を21年後半に供給を目指す。ノババックスは組み換えタンパクワクチンを開発する。ウイルスの遺伝子情報をもとに昆虫細胞を使ってワクチンを作る。すでに海外で最終段階の治験を実験しており、英国治験では 89.3% の予防効果が確認されていると発表した。武田は20年8月ノババックスとの提携を発表した。武田は200人規模の国内治験を実施し、日本での安全性や効果を検証。治験効果は21年後半に出る見込みだ。日本で承認申請、取得を目指す。では結論ということですね。まず感染者数や死者が劇的に増えない限り、
塩野義はノババックス、武田で行くべきだと考えます。当面は世界の感染状況、日本の感染状況を考慮して、よほどひどくならない限り国産ワクチンで行くべきだと考えます。ではご清聴ありがとうございます。終わります。